私はフレンチブルドッグブリーダー。フレンチブルドッグブリーダーの朝は早い。起きてやることはまずコーヒーを飲むこと。2021年コスパランキング1位。買ってよかったもの。豆をひくこちらのミキサー、およそ980円。タイムセールで思わずポチる。はい、綺麗にひいた豆をこの分鎮のようなもので軽く押さえる。縁のコーヒーのカスを取り、はい、エスプレッソマシンへ装着。こちらのデロンギのエスプレッソマシン、メルカリで3000円で購入。あまりに気に入ったので2台目も中古で購入。クレマが美味しくできました。朝一の一杯だけお砂糖とクリープで甘く仕上げます。これがたまんねんだ朝一は。はい、当県社358ブリーダーズのまるちゃんとふくちゃん、寝起きのためひげ面が汚い。天気のいい日の外でのコーヒーは最高であった。このコーヒーかすを入れる箱もね、すごくコスパがいいと思う。初農家開墾250年、こちらも天皇さんも見に来たという。元和8年、庄内藩主として入部した酒井家三代中活公は、鶴岡城修復のため仮御殿高畑御殿を建ててしまいました。明治5年、その御殿の一棟を現在地に移転し、松ヶ丘開墾の本陣としました。あ、ここか。当分の間一般公開を中止いたします。もろもろ諸事情により。あ、中見れたんだ。それがあれか、今なんか直してるっぽいね。これの山は何なの？山を作ってあれか、防御したんだ。おお、池があるな。なんか眺めはいいぞここ。すげえ。これがかやぶき屋根というやつだぜ。上が今修復途中なのかね。治五年、旧庄内藩士3000人が一丸となり、徳義を本として産業報告のなんとかを天下に下そうとして創業。あ、桑園ね。ははははは。ここ開港とかの糸をなんか作ってなんかしてたところっぽいよ。あ、で、絹織物工場を創設。シルクロードってあるくらいだから絹はいい商売になったんだろうね。侍ゆかりのシルク発祥の地、松ヶ丘開墾場へようこそ。なんか陶芸が作れるらしいね。これ刺身のせる皿作ったら面白そうだな。あとね、ワイナリーがあんだよね。俺も将来ワイナリー作りたいんだ。こっちに行くとワイナリーがある。ワイナリーに行ってみよう。向こうに見えるのがワイナリーだね。